こういったパフォーマンスとかソロパフォーマンスいろいろやってるでしょ、はい、そういう映像出たりとか写真集出したりとかもちろん本を書いたりとかいろんなも多岐にわたる活動をなさっていく上でやっぱり原点はストリップだなっていうのがやっぱりあるわけ。原点がストリップ、うん、どうです。でも実際私の場合、うん、初めて表現をしたのは文章だったので。文章で表現したね。小学校に入って小説とか脚本を書く学校に行ってたので、うん、はいはい、やっぱり舞台を作る時でも何かしら演技をする時でも、うん、やっぱり一度頭の中で文章に起こしてからそれを情景浮かべて振りを作ったりとか。あなたのね、その作り方はね、昔のお姉さんたちがみんな本当にやってきたこと素晴らしいですよ。いや、本当本当。あのね、
昔のお姉さんって必ずほら、吉原炎上にしてもね、親親おしんにしても何でもいろいろあるじゃないですか。まずやりたいって言った方は師匠にお願いするわけですよね、日舞の大先生とか。それをお願いするときにその日舞の先生から何を渡されるかって言ったら、その小説を渡されるわけ でこれを読みなさいと。要するに原作を読んでから私のところにもう一回来なさいと。それでまあ皆さんやらないと言うんですけどね、それこそ当人を寄進したってそうです。いろんな出し物があってね、それでまあちょっと横道に沿ってますけど、まあそういったことがあったんで、あなたがその今ねちらっとその文章にしたすごい分かりますね。芝居的感覚というかな、絵面を浮かべる前に文章にするでしょ。そういう文章にしていくうちに絵面が浮かんできて、それ結局ここのシーンではこうやってやろうとか、なんか、こう動こうとか、ちょっと回ってみようかとか、そこに座ってみようかとか、オナニーしてみようかとか、いろんなことを思うわけじゃないですか。だからそれってのはね、すごい本当にあのストリップの原点ですよ、やっぱり。素晴らしいですね、本当にね。皆さんはやっぱり、昔は浅草ロックとかでもいろんな文芸部っていうのがあったわけ、劇場には。それ文芸部っていうのがあって、文芸部では台本書きがいたわけですよ。だからそれが言うたば、昔言えば中井川藤先生であり、で、最近というかもう一番最後の世代では井上久志先生であったりとか、あとあの北野武さんが、ね、武さんは僕ら殿ゾンって言ってんだけど、殿の週刊ポストかなの連載で、井上さんという方が文書いてるんですけど、その井上さんが最後の浅草フランス座の多分物書きなんですよ。だからそういったもので、踊り子さんのステージにしても全部物を書いて、で、それを渡して。すごいなと本当に今のを聞いて、あ、なるほどと思いましたよ。やっぱり芝居とかもね、やられていたっていうか、やっぱり一人芝居もそうだし、普通の劇団の芝居とかもそういったものにもやっぱり、携わっていたね、あかりちゃんだからそういう風になるのかなね。ストリップも芝居も変わんないじゃない。そうですね、本当に変わんないですよ。まあだからいろんなショーを皆さんもね、やっぱり見ていらっしゃると思うんだけど、本当にそういった部分においては何も変わらない。ただ服を脱いでるか脱いでないかの違いです。お前の違いかの違いね。だからストリップって一人芝居じゃないね。セリフのない無言劇ってよくやれますけど、やっぱり僕はそういうの大好きでね、あんたはすごいなと思いますよ。でもそれでもやっぱり、まあ映像中でそのロック座から離れたシーンで、ちょっともうちょっと付け加えると、やっぱり若林美穂さんを追っかけてた部分ってあって、そう、ね、同じロック座でいてフリーでも活動されていて、だから姉さんがどういう仕事されてるんだろうって、姉さんのビデオとかいっぱいチェックして、そこのメーカーに応募してたんですよ。あ、ほんと練習してたんですか。怖いでしょね。え、若美穂姉さんが憧れでって面接の時に、シアタープーさんも同じで、若林美穂姉さんのお名前をフライヤーで見かけて、あ、姉さんここにいらっしゃるんだ、気になる、ちゆみちゃんに相談する、連れてきてもらうっていう。そういうあなたの若美穂のビデオを検索したらすごいSM かうんこかゲロかしてるはっきり言いますけど、まとも姉さんが何も出てこないよね。ほんとに、え、ほんとですか。すいません、お客さんが若美穂姉さんのお客さんが、あ、失礼いたしました。今の発言は何だと思うんですか。不適切な発言があったことをご容赦いただきたいと思います。若美穂最高ですよ。あらも北担当いたしました。ナンバーワンだからね、本当にね、大変でございますというふうに浅草リトルシアターで言ってってくださいね。よろしく。今日も彼女はレッドというね、素晴らしい芝居のね、お岩さんやったりなりまし、だからああいうのが似合うよね。本当に若美穂ちゃんも、若美穂ちゃんも相性、あかりちゃんにはね、この間シアターと言っても、あかりちゃんにはすごい感謝してるって言ってましたよ。繋いだのあなたでしょ、道後と、ね、だから本当それも言ってたし、あと僕のまあお友達、大人はちゃんっていうのがいいね。大人はちゃんにしてもやっぱりああいうところでやらせていただくっていうのは非常にもう勉強にもなるし、お客様の数なんかどうでもいい。いや、本当本当、いや、ぶっちゃけそうよ。一人でも二人でも200人でも同じことやるのがプロだから、本当と。だからもうそこら辺はね、分かってるのでね、みんなね。だから道後入ったりしたら結構これSM の方ってあんまり言わないけど、結構バーッといろいろ拡散したりとか、動画見に来てくださいみたいなねって感じでやったりしてますよね、本当にね。だから赤井ちゃん今ね、道後ミュージックのあれが出たからあれだけど、道後ミュージックの非常に今深い
いい関係を ね、 すごいなんかしてるよね。要するにその踊り子さんではないパフォーマーにストリップの舞台を味わってもらおう。いや、東海フェティッシュっていうね、この間僕が企画したイベントで出てくれたんですよ。それチーム毒猫っていうのに出てくれてね、で、ケイさんとね、それで、トアさんと2人からね、こうやってな、2人が何始めてくるか納豆かけ始めました。何食べんのかなと思ったらかけちゃってくれて大変だね、納豆まみれで。納豆女です。すごかったですよ。もうエレベーターアイスクリームってそこそこキャパ150ぐらい入るようなところで、納豆くせえの、納豆くせえのって本当に大変だってね。本当ですよ。なんかあれ、父さんがな、父さんがシューってやったでしょ、ベルベットの、見てない、やってるシューって消臭スプレーまるでこいつはスカトンダイカーになってるじゃないかみたいな。そうそうね、そんな感じです。まあまあまあ、いろんなこと言ってますけどね。そうですか、なるほど。まあ今日も食べ物を用意してもらってる、はい、何を食べ物を用意してもらってるって聞いていて。誰が？お客様が。おお、なるほど。もう届いたのかな。届きました。はい、じゃあよかったら持ってきてもらえると。納豆？はい、納豆とかではないので。ないないない、もう一発で分かるじゃん、こういうの出てきた。すごいね、引き割り納豆でしょ、これね。違うな、そう、違う、引き割り納豆じゃないか、そう。へー、すごい、なになになに。へー、もうなんか遅くなるってことは、もうこっからもう話しますよね、ちょっとね、芝生遅くしてる。あ、食べ物っていうか、なに、あー、お。あら、あー、すげえ、なにこれ。なにこれ、なにこれ、なにこれ。私のおっぱいがプリンちょっと皆さん、立って、ちょっと見に来て。こんなケーキ見たことないんだけど、はい、取って。もうお父さんがもう舞台上がってきちゃって、本当に T シャツを、 T シャツ反対に着てるから、これ見赤ちゃん見てもらう、タグが出てるから、タグが出てるからね、お父さんね、タグ出てるからちゃんと取ってね。こういうところばっかり気になるから、さすがストリップ劇場のお客様だよね。すごいですよ。いや、これは取っといた方がいいですよ、こんなのは。すごい、私も取ろう。何、ちょっと包丁とか入れられないじゃん、これ。これ包丁を入れるイベントなんです、私。私今これから入刀に入刀します。はい、あまり僕より面白いことないじゃん。仕事なくなっちゃうじゃん。ねえ、そう、皆様、世紀の一瞬でございます。それじゃ、新郎新婦一緒に切る、ね、初めての共同作業です。新婦と新婦ケーキ入刀。パパパパーン、パパパパーン、パパパパーン。悲しい悲しい悲しいよ、悲しいよ。Tokyo Borderless TV.